34番児玉、葛西のディフェンスです。フェードウェイ決めました。2対2、葛西のディフェンス2対2同点です。レイアップ児玉、4点目。ツアーのリバウンドは高さがあります。藤岡ウッドベリー狙います。スリーポイント、残り時間が少ない。高平外へ、阿部スリーポイント。25番バーグ裏を突く阿部、そしてバスケットカウント。トリッキーなプレーから得点、42番コッツァーです。小牧は5試合ぶりの得点を狙います。ドライブイン、9点差。さあ第3クォーター残りまもなく5秒、ウッドベリー狙う、スリーポイント決まりました。6点差。児玉ウッドベリー、フィジカルの強さがありました。2ポイント、70対62、8点差。阿部に預けて、もう一度児玉ドライブ、抜き去りました。76対67、9点差。10点差。ウッドベリーフリーで狙って決めました。スリーポイント、児玉筑波パス